今日はちょっとみんなにね、重要なお知らせがあって、来ました。ファーストソング。こちらオリジナルの、歌詞を書いていただきました。はい。幸せ。なんか今まで生きてきた中でちょっと感じたことないぐらいの喜びでした。もっと自分たちがそこに色を足していけたらなと思いますし、初めての初披露がやっぱり一個の以上です。皆さんのステージデビューが決まりました。一個の以上2020になります。そんな大きなところに立たせていただけるのもすごい当たり前じゃないので、そこで当たり前じゃない、もらえるはずのない曲をやるので、なんか頑張ります。本当に悔いのないように、はい、完璧に歌えるように、自分たちのものにできるようにたくさん練習したいと思います。みんなお疲れ様です。千原ゆのです。まずニアリーイコールジョイのオリジナル楽曲ニアリーイコールジョイの歌割りが完成しました。まあ、歌割りがね、多いとか少ないとか気になると思うんですが、自分の魅力はまずは自分で作り出すしかないので、歌なのかダンスなのか華やかさなのか、自分にしか出せない色でアピールして、グループ内の個性が光るように努力してください。そしてですね、そのセンターも今発表したいと思います。センターはレノンです。プレッシャーに強そうっていう、なんか責任が重そうじゃないですか、センターってなったら。なんかそのグループの顔みたいななるかなって思うんですけど、なんかそういう重圧に耐えれるっていうか、自分はもう絶対に向いてないと思います。もう言い切れます。これはなんか なりたいっていう気持ちはあるんですけど、センターに向いてないと思うんですよ、自分的に。自分はなんかレノンがセンターなのはすごい私は予想してました。正直に言うと本当にもしかしたら レノンが来るんじゃないかなって思って予言してたので、当たってなんか嬉しいです。レノンの人柄というか、なんか敵を作らないし、すごいなんかすごいなんか穏やかなので、なんかレノンのかっこいい感じとか今までにないようなグループがレノンがセンターになったらできるんじゃないかなってずっと思ってたので、私今日朝行ってたんですよ、レノンに。多分私の予想はセンター発表でレノンって言われる気がするから、メイクしとかなくていいのみたいなのを言った。いや、ないよ、大丈夫やでとか言ってたら全く同じことが起きました。私はレノンの不器用さにすごく惹かれています。だけどカリスマ性のある不思議な人だなと感じています。レノンがアイドルという仕事を好きになった時、
そしてみんなの目標が一つになった時、ニアリーイコールジョイはより輝くと確信しています。ただ私がレノン一人に惹かれているわけではなく、みんなの一人一人の歌声にとても感動しました。ディコラブやノイミーはセンターが引っ張る印象が強いですが、ニアジョイは横一列になりダッシュしているイメージです。すごくいいグループになると信じています。すごい嬉しいんですけど、なんか自分の身に なんていうんですか、あの指原さんも言ってくれてた通り、なんかセンターが引っ張るんじゃなくて、よく一列でみんなで行くっていうグループって言ってたんで、もう本当にその通りにしたいです。少しでもみんなの力になれるように頑張れたらな。そして最後のお知らせです。びっくりすると思うんだけど、ニアジョイに追加メンバーが入ります。よろしくお願いします。よろしくお願いします。小沢由美です。よろしくお願いします。不安も、まあ、皆さんの他のメンバーの方も新メンバーが加わるとしか多分お聞きしてないと思うので、他のメンバーのみんなの方がすごい不安とかがたくさんあると思うので、すごい申し訳ないなという気持ちはあるんですけど、急ピッチではあるんですけど、皆さんと同じ熱量で一生懸命頑張ってきたらなと思ってます。はじめまして、小沢由美です。このタイミングでの加入で、すごく皆さんに不安な気持ちを持たせてしまうと思うんですが、アイドルの気持ちはしっかり持っています。少しでも受け入れていただけるように、メンバーとして受け入れていただけるように精一杯頑張りますので、よろしくお願いします。お願いします。お願いします。かわいいって思っちゃいました。別になんか不安とかはなくて、楽しみの方が強いから、やっぱりその新メンバーっていうのだけ聞いただけだとすごい怖いっていう気持ちも少しあったんですけど、福岡県出身の高校卒業した代で同い年の18歳の村山由佳です。よろしくお願いします。お願いします。顔を見てその挨拶とかしてくださった時にいい子な雰囲気がすごい出てて、あの仲良くなりたいなって思いました。追加としてニアジュエに入ってこられてもニアジュエニアジュエなので、これから13人で全員でトップを目指して頑張っていきたいと思ってます。ここにあの王冠って光がなんか十字なんだけどじゃん。
で、それがこの挟むつけこの挟むこれをまあちょっとこうするとまあ十字になる。で、それをここの真ん中にこの音で回して、はい、回した、よーい、はい、大切ね。大切していきましょう。はい。見ましたか？今見ました。今撮ってますか？今メロンからハグをしてきました。泣いてんの？泣いてんの？泣いてない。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 緊張しちゃって歌詞飛んじゃいました。そう。もっと簡単。もっとだけ棒立ちで。あ、確かに。そういうこともありますよね。そういうこともありますよね。でも大丈夫だよ、ちゃんとできてた。ちゃんと、うん、可愛かった。人の歌のとこばっかり気合入れちゃったねえねえ。そうそう、あ、次自分かみたいな。そうなる。はい、ではニアリーコーディションの皆様、本日の撮影以上で全て終了になります。お疲れ様でした。結成から早数ヶ月でここまでさせていただけるのは本当にありがたいことなので、この気持ちを忘れずにこれからも13人で頑張っていきたいと思います。よろしくお願いいたします。よろしくお願いいたします。ありがとうございました。
見えた今の。急成長すると思うさらに。みんなで歌うサビの全てを捨てて君に会うからっていうところがそこが好きです。全てを捨てて君に会うからか。人が上京してきたりとかして、まあ、やっぱりこっちに全部を捧げてるわけであって、自分はもっともっとアイドルをしたくって、違う捉え方にはなるんですけど、すごく重なる部分があって、すごいレコーディングする時も なんか泣きそうになっちゃいました。このゆうかちゃんのパートが好きかな。もっと本気で見届けてよもっと本気で見届けてよ。あ、私本当に好きでもっと本気で見届けてよ。それはもともと好きだったんですけど、あのもっといやいや私もよ、響いてが心に響くの、それが出なくて、ね、泣いてた。あ、なるほどね。疲れたかな。オッケーオッケーちょっと休もうだね、自信持っていきなさいよ、ちゃんと歌えてたから。自分のパートだと過去の私も丸ごと助けてあげたいってところがすごく好きで、 みんなアイドル目指してオーディション受けてここに来たかったので、みんなの境遇とかがわーって頭の中に来たので、ここですかね。なんか涙を僕が拭った時、君はもう孤独じゃない、信じてっていう。自分自身もどうしようって思ってたことがあったんですけど、これを見て私の周りには助けてもらう人がいっぱいいるし、孤独でないから頑張ろうって思いました。やってみるよ。アニメーション、あ、いいんじゃない、チームできるから、頑張りますね。レッチョーレッチョー。ちょっと待って、ちょっとそこでまず完成してみます。レッツジョイ。今日ね、帰れなくなる。なんか一生に一度はありそうじゃないですか、暗闇で光見つからない。人生って感じがするんです、ここ。めっちゃいい。お、いいじゃん、いいじゃん、いいじゃん。いきます。よし。めっちゃいい。めっちゃいいじゃん。オッケー、完璧。ありがとうございます。うん、よし。もうね、なんか春とかなんかそんな考えずに、うん、ね。すげえよ。葵が歌ってるから好きになっちゃいました。なんでそんなに感情を込めて歌うのが上手なのって思うぐらいに声がでかいだけ。いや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 、そんなんじゃないのよ。ありがとう。